トールさん、俺はトールさんの下りのツッコミにしびれてこのチームに入ったんだ。命知らずの神風ダウンヒラー、トールさんの下りについていけるやつなんて一人もいないよ。よそから来た八徳なんかに負けるわけねえよ。先行を選んだのは俺にとっては正解だ。自分のリズムを狂わされたダウンヒルは命取りだからな。冷静になれ。勝ち負けよりも自分の力を全部出し切ることが重要なんだ。さすがというか、ここまで俺にくっついてくれたやつは今までいなかったぜ。あれが普通の八六じゃないことは間違いないが、そんなことよりは乗り手の問題だ。すごいやつだぜ。けど追い詰められてる感じはしねえ。多分向こうはついてくるだけで目一杯なんだろう。このバトル勝てる。無理についてくるならどうなっても知らねえぜ。命が惜しけりゃ引くんだな。なんてツッコミだ。やばいくらいだ。分かった気がする。後ろから見てと、俺と相手の走りの違いが。来たぞ来たぞ。そんなに言うなら貸してあげる。え？けど条件付きだからね。あ、条件？もし今度のバトルで負けたら走り屋やめてもらうから。本気だからね。約束守ってくれなかったら本気で別れるからね。俺は負けたりしねえ。なぜなんだ。俺は乗れてるんだ。最高の走りができてる。どうなってやがる。
86。一体何なんだこいつ。すごい突っ込みだ。コースを完全に知り尽くしてる。でもコーナーを立ち上がって次のブレーキングに入るまでの間は86の方が速い。なぜなんだろう。車のパワーの差じゃない。クソ、誰が負けっかよ。いつもないドライバーだ。振り切れねえ。どうしても後ろから見たくなったぜ、こいつの走りを。一体どんな走りなのか。俺のホームコースをどんな風に攻めるのか。俺とどこが違うのか。何が何でも2本目に行くぜ。俺はこいつのテクニックを見てんだ。切り込むタイミングが少し早い。ラインが見えた。やろう。蓋のない速攻をものともしねえのか。鼻面を突っ込まれた。次の右でインを刺す気か。クソ、誰が。知らねえぜ俺は。半分でも前に出れば主導権はこっちのもんだ。スペースは開けねえぜ。こっちだって地元の意地ってやつがあるんだ。抜かすか。スペースは開けてね。そんなとこに道路はないはずだ。ふざけんな。お前一体どこを走ってんだ。抜かれた。俺夢でも見てんのか。今のなんだ。何が起こった。もう一度次の右でやってみろ。一体何が起こったのか。もう一度目の前で見せてくれ。クソ、誰が86にできるなら、こいつにだって。右フロントの接地感がね、浮いてるのか。落ちる。ダメだ、戻れねえ。
っちまった。大丈夫か？